まだ、あ、何ですかね。あ、はい、大丈夫です、はい、お知らせです。ただいまゲストに参加してくださる方、はい、番組をやってくださる方を募集しております。いろいろと条件がありますのでお問い合わせください。CM バナースポンサー様のご紹介です。ペットサロンのうんぴ様、シンガーソングライターの平様、身につけるだけで体感アップ、テラスパワー様、ペットの複合施設 DC キャッスル様、バリバリバーガーのブラジルフレッシュ様、いつもありがとうございます。以上のスポンサー様のおかげで焼津テレビは運営できております。少し長い目のドラあたりを、はい、じゃあ皆さんこんばんは。笑いは講師スカちゃんの癒し屋です。お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。さあではですね、恒例となりました、まず1個笑いヨガをやると思いますが、ご一緒によろしいですか。はい、ですか。あの今日ね、ちょうど雨も降ってきたもんですからね、今日はですね、あのカエルの歌笑いってやつをいいですか、行きたいんですけども、カエルの歌をね歌いながら笑うっていうね、カエルの歌笑い、どうやるかというとね、カエルの歌がこんだけですこんだけこんだけじゃあ大丈夫ですか。あ、大丈夫です。いいせーの、カエルの歌がいいぞいいぞイエー、すいません、ありがとうございます。いいですね、すいません。草薙剛、あ、草薙剛ってテレビの、ヤジテレビの、ヤジテレビの声が草薙剛、声が草薙剛だそうです。皆さん目をつぶっていただいて僕らの音楽違いましたっけ。こんな感じですいません。本日のゲストは B-Boy ケバブの池田雅史さんでーす。お願いします。自己紹介をお願いします。B-Boy ケバブの池田です。イベント出店とかでケバブの販売したり、あとは、まあ、ストリートダンスでブレイクダンスをやってます。最近あのイベントを自分家で企画して、で、まあ、ダンスを身近で接してもらえるようなことをやっていきたいなと思って、そのダンス仲間とかと、ちょっといろいろ考えながら、でもうちょっとこう自分たちでもなんかいろいろ発信できるようにしていこうって頑張っているところです。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、バッター、はい、もう一番いきましょう。はい、バッター、はい、ありがとうございます。そう、何でもありなんですよ、こうやってね生放送中にこうね、カメラを向けられるっていうね。そうそうね、あの、B-Boy ケバブってあるんですけど、 B-Boy ってなんかあれでしょ、こう、ヨウヨウみたいなあー、はいやつでしょ。はい、ヨウ、はい、まあ、そんなイメージですけど、はい、これは何、B-Boy っていうのはどういうことをされるんですか。B-Boy って、まあ、自分の認識ですけど、あの、うん、ブレイクダンスやってるとか、あ、ダンスをやってる人、ブレイクダンスやってると B-Boy、 そのブレイクの B とかだと思ってたりとか、あとでもいろいろ説があるみたいで、 B との B とか、あ、まあ、僕はまあブレイクダンス、ブレイクタイムに、DJ のブレイクタイム、クラブとかでかかってる時、はいはいはい、その時のブレイクのブレイクタイムに踊ってる、はい、と B-Boy、 あ、違うな、そうですね、そのブレイクの B、あー、ブレイクの B、 なるほど、 B だと思ってます。はい、よくここに出てくれるあのマイク・アキラさんなんか、あれ、ラッパー、ラッパー、そっか、はい、B-Boy ではないのか、わかります B-Boy、 違う、B-Boy なんですか、ポップやってるんですよ、ね、あ、そうですよね、なるほど、わかりました。違う違う違う、わかりましたじゃあ、B-Boy ケバブ、ケバブ、B-Boy でしかもケバブを、あ、そうです、売ってるってことですね。はい、なるほど、ケバブ、どっちから行った方がいいんだろう。まずダンスから行きます。はい。ダンスはどれくらい前やってるんですか。9年ぐらい経つっすね。はい。28歳ぐらいの時にやっと始めたって感じです。どんなダンスなんですか。ブレイクダンス。ブレイクダンス。ブレイクダンスっていうのはどう、何、こう、なんちゅうの、こんな、なんちゅうの、
逆立ちしたりそういうやつですか。あ、そうっすね。あ、こうリズムに乗ってというか、どういう音楽に乗るんですか。どういう音楽、ブレイクビーツとか、うん、まあ、人によってやっぱ好きな音楽っていうか、まあ、ファンクとかでもいいと思うし、あ、こうノリがいい曲っていうか。そうっすね、まあ、そっちのが踊りやすいなっていうのがあるへ、ね、えー、あ、自分はですけど。なるほどなるほど、それはどういうところでやってるんですか。どういうとこ、ですね、とりあえずいつも駅で、島田駅で練習とかしてて、おで、あと、島田駅で、はい、まあ、よくいる人ですね、はい、島田、私よく見たのは、あの南口の方ですかね、違うかな。南口、多分そうっすね、南口の方の階段上がったところへん。あ、はい、よくあります、ね、多分見たことあるな、これ、はいね、あります、あ、じゃあ合ってます、ね、はい、やらせてもらってま す, すません。あ、そう、え、どれくらい、結構毎日してるんですか。いや、今のところ週1週1ぐらいで。でも、なんか他の人っちも来たりしますか、掛川の人っちとか来たりとか。あ、はい、結構駅いますよね、そういう人っちってね。そうですね、なんかいるっすね。踊りやすいとこあるんですか。そういうわけじゃなくて。あ、踊りやすいっすよ、床がやっぱ、うん、あ、床がいいんだ、はい、自分にとってはですけど、はい。あ、そうなんです、はい、床がいいっすね。そう、一人で行って踊ってるんですか。まあ、うん、一人で、人がいりゃ一緒にやるし、うん、一人で行って一人しかいなかったら、うん、そんな一人でやってますね、うん、はい、へー、音楽をかけながら、音楽かけながら、へー、はい、よく警察とか捕まらないですか。まあ、今のところ、なんか、うん、よく思ってない人がいて、で、たまにこう、通報っていう、なんかちょっとうるさいなっていう人もいるんですけど、うんうん、別に迷惑かけようっていう気はないし、それでこう、なんですか、通ってる人で見て、あ、すごいかっこいいねとか、頑張ってるねとか、そういうふうに言ってくれる人もいるんで、どっちかというとやっぱ自分の思いとしてはこう、ダンスっていいものだなって思ってるもんで、その、もうちょっとこう、認めてもらいたいとか、なるほど、そういう気持ちでやって、なんかこう、結構こう頑張ってやってるし、かっこいいと思ってやってるもんで、うるさいっていうか、もう新しい文化として受け入れてもらいたいなっていう感じで。そうか、そうか、そうか、はい、なんかこうやってるのか、ダンスっていうのはなんかこう若者のっていうかこう、はい、ね、イメージだから、やっぱそう受け入れられないところもあるの、人もいるのかもしれないですね。うん、そうですね、酔っ払いだとかはよく、酔っ払いとかはよく、なるほど、そうか。自分もやっぱ結構、自分も歌歌ってて駅で、はい、結構警察とか来ましたけどね。あ、今厳しいですよね、結構歌歌ってて結構すぐ来ますよ。あ、そうなんですか。そう、なんか勝手に歌えなくなりましたよね、駅とかで。カエル笑いは来る、カエル笑いは来ないと思います。あ、警察来ると思います、逆に。ほんとね、こっちの変ですよ、利用。あ、多分それこそ苦情来ると思います。カエル、あ、確かに駅でやったことないですね、笑いヨガを。やって嫌ですよ。絶対嫌ですよ。そうか、だからやっぱこう見てもらいたいから、だからこそこうスタジオとかじゃなくて駅とかでやるってことですね。うん、っていうよりも、うん、スタジオでも別にいいんですけど、うん、そのストリートのカルチャーっていう感じで、はい、ニューヨークとかで生まれて、やっぱニューヨークだと路上でこうパフォーマンスするし、うん、駅の構内でなんかシンギングボール、なんかドラムみたいにやってる人がいたし、うん、公園でなんか公園でピアノを持ってきて演奏してる人がいて、なんだこの人たちとか、そういうものがもう入ってきちゃってるじゃないですか。なるほど。でもその、多分ですけど、自分の考えですけど、うん、こう子供っちが遊ぶ場所っていうのが、うん、自然っていうのがこう街にないじゃないですか、うん、で公園とか行ってもこう、もうみんな一緒にいっぱい人がいたりとか、うん、その遊び場所がたまたまこう、うん、公共の場所になっちゃったっていう感じなんじゃないかな、うん、って思ってますよね。海外のもっと自由だってことですね。ニューヨークはそうですよね。なるほど、へえ、それじゃもっと広めていきたいってことですね。そうですね。なるほど、はい、それと一緒にこうケバブを作ってるってことなんですけども。あ、はい、ケバブ、まあ、そうですね、うん、あの皆さんケバブっていうとどう想像しますかね、ケバブっていうと。多分そうですよ、このぐるぐる回ってるやつを、そうそうそう、こういう、そう、あれじゃないですよね。あれじゃないです、はい、今日持っていってもらってるんですよね、実は。そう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 、どういうものを売ってるかってことですよね。ねえ、こういうこれなんていうんですかね、これあ、トルティーヤで、トルティーヤっていう生地に、はい、この中がね、何肉ですかこれ。鶏肉を使ってます。鶏肉なんですよね。
鶏肉をこうね中に挟んでね入れてあるんですね。こういう私も初めて知ったんですけど、これもケバブって言うんですね。まあそうしちゃってますね。そうしちゃってますね。どういうことですか。どういうこと。ですね、はい、その一般的にケバブっていうと、はい、まあ、ドネルケバブってその、はい、先ほど言ってくれたようにそのソイでやるっていうものだとみんな思ってると思うんですけど、うん、そうですね、ケバブってその自分的にはその、焼肉、まあ、いろいろ調べたんですけど、うん、焼肉っていう肉料理ってして捉えてるんですよね、うん、で、なんでこれをケバブって言っちゃってるかというと、はい、自分はパキスタン人のところでその、なんつうの、路上の出店とかイベントとかの出店のところを教えてもらったんですけど、うん、その人はチキンカマージっつって、チキンカマージ、はい、まあ、ピタパンに挟んで、うん、俗に言う、まあ、ケバブみたいな感じで売ってたんですけど、うん、名前をつか、まあ、真似するなって言われたもんで、なるほど、じゃあこれケバブって名前にすれば真似じゃないかなと思って、あ、もう勝手すぎたのあ、そう、まあ、でも肉料理って言ってるもんで、まあ、これもケバブっつっても別に問題ないだろう、そうかそうかっていうふうに思って、はい、今もともと誰もあれをケバブとはしてなかったわけですからね。あれはどれがケバブ、そうですよね、はい、これもケバブって言っておかしくないわけですもんね。おかしくない、肉料理ですもんね、はい、さあ、じゃあちょっといただいていいですかね、はい、そう、初めて食べそうだし、食レポじゃあ難しいですよね、ご食レポね、ケバブワールですか。ちょっとどっちかしら食べていいですか。うん、いや、まだケバブまで食べてないですね。うん、結構野菜も入ってますね、はい、うーん、なんだ、なんかそんな辛くないですね。あ、うん、美味しい。お、辛いのダメなんですけど、はい、食べる、全然食べるよ。うん、美味しい。これ何、鶏肉ですか。あ、鶏肉、へぇ、すごく美味しい。でもめちゃめちゃあれですね、はい、キャベツですか、これ。キャベツです。うん、めっちゃヘルシーですね、これね。へぇ、ちょっとうまい。これも、はい、多分美味しい。ちょっと喋れなくて、美味しい。で、あとでいただきます。はい。いや、すごく美味しい。あ、これはケバブなんですね。うん、はい。こういうの売ってらっしゃると。はい。自分で、スパイスとか、うん、調合して、うん、で、味付けも、うん、そのタイのバックパックやってる時があって、うん、でタイの屋台の食べ物とかよく食べてたんですけど、うん、そういったたものに近い味になってます。はい、なるほど。すごくタレがね、なんかすごく、はい、甘辛くて美味しい、すごく。はい、そのタイのスイートチリソースを使ってて。なるほど。でもなんでこういうことを始めようと思って、ケバブっていうか始めようと思ったんですかね。まあ、はい、それもダンスもそうですけど。はい、うん、ダンスはきっかけみたいなのあるんですか。なんかもともとやってみたいなっていう思いがあったんですけど、うん、自分にはできないだろうっていうのがあったんですよね、うん、しかも始めたのが28って言いました。28です、はい、だいぶ遅くないですか。ですよね。そうですね、うん、こう、まあ、なんか挑戦とかしてきてなかったんですよ、今までの人生、うん、それまでに。で、社会に出て、うん、自分のお金でこういろいろできるようになって、うん、初めてこう、なんあ、違うな、なんだっけな、その前にスノーボードすごい好きだったんですよ、うん、やってみたいなと思ってて、うん、それで社会に出て お金貯めてスノーボードできるようになって、うん、でそれで仕事を辞めて本当に山ごもりっつってスノーボードやる、スノーボードで食っていこうと、食っていこうっていうか、まあやりたい、やりたいって。で、まあ、なんですか、もう結局自分には向いてなかったっていう、でその後、なんだ、ダンスを、うん、まあ、やってみよう、うん、まあ、1回しかないじゃないですか、人生、はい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 、やりたいこと本当にやんないとと思って、とりあえずやってみたって感じですか。で、まあ、最初はブレイクダンスやろうとは思ってなかったんですけど、うん、まあ、難しそうだし自分にはできるわけないなって思ってたけど、家の近くにダンススクールが、うん、なくて、でたまたまブレイクダンスしかなかったんですよ、うん、それで
ブレイクダンスやってみたんですよね。うん、まあ、結局ここまで続いてる9年ぐらいですよね。へー、教えたりするんですか？いや、まあ一緒に教えてって言われてるのは基礎ぐらいだったら教えれるんですけど、うーん、教えるってよりも一緒にやりたいなっていう感じですね。あ、青木さんもブレイクダンスやっちゃいます？なんか青木さんもだ似合いそうですね、なんかね。10代の頃回れたよ。マジですか？背中で。青木さんもダンスやったんですか？ダンスというか回れた。もう前転とかじゃなくて。背中で回れた。なるほど。背中を軸に回るブレイクダンス。あ、そうあるんですか？あるっす。背中で回ってたの、うん。いや、すごいじゃないですか。任して。30年以上前だ。こうでもお話をね、この伺ってすごくね、こうね、なんだろう、一生懸命なんですよ、全てに対して本気さをすごく感じて、よく言ってたのはね、こう人生一度きりだからって何回も言ってたんですよね。そう、どういう思いからそういう考えになったんですかね。へえ、どういう思いですかね。どういう思いなのかな。あ、でも、最初、その一回、スノーボードやりて、はい、その後にその、一回飲酒運転で事故、はい、で、なんつうんですかね、その後にこう、いろんなものを失ってから、自分の本当にやりたいことって何だろうとか、今までそれまではまあ、学校とか普通に行って、で、親の言うことを聞きながら、まあ、何が、まあ、教えられたことをやって、自分の本当の思いっていうのはどっかいつの間にかどっか行ってたんですよね、きっと。で、そのいろんなものを失って、その一からもう一回やらないといけない時にどうすればいいんだろうって思った時に、こういうことやってみたいなとか、そのバックパックって放浪したいなとかっていう思いが、世界を、あ、はい、あ、すごい、それがこう、やんないと、まあ、いつやればいいんだろうって、なるほど、今でしょみたいなやつになっちゃうんですけど、そういうのもやんないといつやればいいんだろうって、今しかないじゃないですか、それって。で、そうですね、で本当にやりたいことをやらんと絶対後悔するし、そうですね、まあ、いつ死んでも悔いがないように、やっぱ今あることを一生懸命やりたいなとか、思ってることを実現させていきたいっていう思い。ヒッチハイクとかやってたんですか？ヒッチハイクはやったことないですね。なんかこう、まあ、知らない、変なんですけど、知らないとの車乗るの悪いなとか、そうですか。なんかこう、乗せたことはあるんですけど、あ、いるわ、あ、乗ってみたいな。なるほど。そういうのはいいんですけど。あ、結構いいんですね。はい。奥さんやったことあるんですか、ヒッチハイク。めちゃくちゃやってたの。乗る方ですか？乗せてもらう方、ニュージーランドの北島へ。へえ。北海道もブルーマンだし。あ、そうですか。出て止まってくれる、日本は出て止まってくれる。あ、そうですか。やってみようかな、一緒に。なんか自転車でなんか日本一周もしたとかって言ってましたね。まあ、四国と和歌山とか、はい。それ楽しいね。ねえ、本当に今生きてるって感じですよね。やっぱそのきっかけがあって、それが転機になって、こう、やっぱそうですよね。そうですね。なってたんですよね。そう。お店のね、こう、なんですかね、レイアウトとか見せてもらったんですけど、もう大きな旗があるんですよね。 あ、はい、あれもお金をかけて作られて、もう今は会社員で働いてらっしゃるんですよね。でも、もう本当真剣にやられてて、お店があるんですか？あのイベントとかで出店してるんですけど、本当これでやっていきたいっていうね、思いがすごく伝わってきて、そう、ね、ぜひ応援したいなと思ってね、本当にね。ですね。へえ。じゃあこの先っていうか、はい、このケバブのお店を出店していきたいということですけども、将来的にどんな感じを目指していきたいですか？ケバブ屋さんやるの？ケバブさんもやろうと思ってますし、まあ、ダンスもしたいなとか、両方いっちゃいますか？はい、両方したいです。あとはイベントを企画して、こうやっぱ踊れる場所とかも、そうですね、踊れる場所欲しいですね。やっぱその、
駅でやってるってよく思ってない人とかいる、いますし、その前に清水駅で練習してた時も、うん、やっぱダンス練習禁止して途中でなっちゃったんですよね。あ、はいはいはい、でやっぱその時じゃあ僕どこで練習すればいいんだろうって言って、まあ、涙が出てきちゃったんですよ、その時。ダンス好きなんだなってその時思ったんですけど、そうするとあのダンスやりたくてもやれない人、やっぱ場所が必要だなって思う、その練習できる場所を作りたいなっていう思いがあるっすね。なるほどね。じゃあうまくそのケバブの方とこうダンスの方をつなげた店を作りたいってこと。あ、で、はい。あー、なるほどね。そうかそうか。なんかおっしゃってたのをこう、はい、なんつうの、ダンススタジオとこう、はい、ファストフード店がくっついたようなとこがいいっておっしゃってましたね。あ、はい、はい、うん。でも気軽にこうなんつうの、ハンバーガーとか食べながら、まあケバブを食べながら、はい、こう向こうでスタジオでこう。なんちゅう踊ってる姿を見てみるとか、はい、そのままが理想なんですよね。そうですね、はい、でも実際でも私もそうですけど、はい、ダンサーが踊ってる姿っていうのを直に見ることって少ないですよね。ああ、うん、はい、そうですね。なんか私もね、後輩に誘われて静岡市のある、とこに行ったんですね、ダンスを見、夜中の12時ぐらいに、はい、やっぱちょっとね怖いというか、初めて入る人にしてはこう敷居が高いというか、こういうイメージだったんですけど、でもそれで自分なんていうの、ケバブ食べながらこうやってダンサーを見れたらすごくねいいな、すごくねちょっとお話聞いて思ったんですよね。ぜひ実現してほしいなと思って、はい、頑張ります。そう、ムーンウォークとかさ練習したもん。ムーンウォークやったんですか、青木さんは。練習するよ、ね、今ちょっとできます。ムーンウォークとかできます？あ、僕できないです。あ、そうです。僕の音もユーンウォークってね、あ、そうですか。食べながらそのダンスしてるのを見ればいいです。あ、ね、すごくいいですよね。はい、うん、そうしたら多分、ね、その駅で例えば、ね、見てた人こう立ち止まって見るのちょっとって思う人も、ね、結構興味持ってくれるんじゃないですかね。はい、持ってくれると思います。うん、はい、サタデーナイトフィーバーの時代だもん。サタデーナイトフィーバー映画ですよね。お、見てないんですよね、映画。映画っていうか、もうそういう時代ですよ。マイケル・ジャクソン、マイケル・ジャクソンの世代なんですね。前世の時に、これ18、20歳ぐらいの時です。青木さんが、うん、どことなくマイケル・ジャクソンに似てますね、青木さんね。ぜひ今の踊りを見せてあげたいんですよ。なるほど。でもね、こう、はい、なんだろう、こうやってみたい、そのなんだろう、お店をやってみたいっていうのもやっぱこう家族と一緒にいたいっていう思いもあるんですよね。あ、あるっすよね、はい、お金稼がないといけない。うん、じゃあ奥さんとなることと一緒に。はい、募集してます。募集してます。あ、はい、それもちょっと募集しなきゃいけないですね。あ、そうですか、はい、奥さん募集してます。で、子供生まれたら子供と一緒にやりたいですね、ダンスやって、はい、ね、いいですよね、はい、うん、でも子供もでもそういう環境にいたら、なんだろう、そこに来るお客さんだったり、はい、ね、そのダンサーともこう交流ができて、はい、また違うこう教育っていうか、はい、できそうですよね。そうですね、うん、はい、いや面白いな。やっちゃうしかないよ。やっちゃうしかないよ。はい、言うやっちゃいないよと。ねえ、さあ残り早いでしょ、あと1分ですよ。すいませんけど、最後ちょっと、はい、イベントがあるんですよね。はい、そうです、はい、これ今度富士で、はい、そのケバブじゃね、サイファーってダンスのイベントをやります、はい、あともう1個、これ友達のやつなんですけど、静岡のバラフってところでアーシージャズって、まあ、ダンスのイベントですね、うん、ダンスのイベントをよろしくお願いします。6月8日ですね、これは。6月8日、はい、あ、ケバブの出店もあるんですか。あ、ケバブの出店は、焼津の七夕祭りですね。7月27日、この後ちょっと申し込みに行こうと思ってるんですけど。あ、そうですね、はい、7月27日、28日に焼津の七夕祭り祭りで、はい、その時ダンスも多分日曜日にやると思うので、よろしくお願いします。両方楽しめるということで、はい、ぜひぜひあの七夕祭りへ来てほしいですね、はい、来てほしいです。はい、ということで、本日のゲストは、b b o y ケバブの池田雅さんでした。ありがとうございました。はい、続いての番組は、トモティブのハッピーストライクです。引き続き見てください。ありがとうございました。お疲れ。
しまーす。いいじゃん。ダンスフロア作ってさ、周りでケバブ食べながら酒飲んでさ、いいっすよね。サタデーナイトフィーバーの感じ、わかんないでしょ。わかんないですよね。わかりますよね。知らない世代？わかんないです。あ、それ絶対やった方がいいね。そしたら今、私たち世代のちょっと一つ上の世代の